ちは。世界を旅するエイミーです。憧れのスイス旅行。個人旅行をする場合、鉄道移動は欠かせません。スイス旅行を計画していると、まず最初に迷うのが鉄道の計画だと思います。スイストラベルパス？スイストラベルパスフレックス？それともハーフフェアカード？種類がたくさんあって、結局どれを買えばいいのかわからないですよね。私も旅行前にたくさん調べましたが、パスの比較だけ、料金の説明だけという情報は多かったものの、実際にどうやって購入するの？駅ではどうやって乗ればいいの？山岳鉄道はどこで予約するの？といった旅行中に本当に知りたかった情報は意外と少なく、とても苦労しました。そこで今回は私が実際にスイスを周遊した旅程をもとに、どのパスがお得だったのか、実際にいくらかかったのか、さらにスイス国鉄 SBB アプリの使い方やチケットの購入方法、山岳鉄道の乗り方や便利な荷物配送サービスまで実体験を交えながら詳しく紹介します。この動画を見ればスイス旅行の計画から現地での鉄道移動まで安心してスイス鉄道を乗りこなせるようになるはずです。それでは早速スイス鉄道完全攻略スタートです。スイスは世界でも有数の物価が高い国。鉄道料金も驚くほど高額なので、スイスを鉄道で周遊するなら絶対活用したいのが鉄道パスです。スイスの鉄道パスは大きく分けて2種類あり、スイストラベルパスとハーフフェアカードがあります。まずスイストラベルパスは、スイス国内の鉄道やバス、船などの公共交通機関が乗り放題になるパスです。旅行期間に合わせて3日間から15日間まで選ぶことができ、移動が多い方に人気があります。スイストラベルパスには、利用期間中ずっと使えるスイストラベルパスと、1ヶ月の間で利用日を自由に選べるスイストラベルパスフレックスの2種類があります。スイストラベルパスは毎日のように移動するたびにおすすめで、フレックスは毎日移動するわけではないけれど、移動日には長距離移動をするという方に向いています。また、どちらも交通機関が利用できるだけでなく、美術館や博物館の入場料が無料になる特典もあるので、都市観光を楽しみたい方にもおすすめです。こちらの地図にある路線は基本的に乗り放題となりますが、一部の山岳鉄道は対象外となっており、別途チケットの購入が必要です。ただ、パスを持っていると割引料金で利用することができます。また、スイスの鉄道旅で人気のパノラマ列車に乗車する場合は、乗車券代はパスに含まれていますが、別途指定席券の購入が必要になります。中でも大人気なのが、ツェルマットとサンモリッツを約8時間かけて結ぶ氷河特急です。世界一遅い特急列車とも呼ばれていて、車窓からアルプスの絶景を楽しめるスイスを代表する観光列車の一つです。最上級クラスであるエクセレンスクラスはとっても人気で、発売開始後すぐに満席になることもあります。特に夏の観光シーズンは予約開始となる3ヶ月前のタイミングで埋まってしまう日もあるため、利用したい方は早めの予約がおすすめです。氷河特急以外にもベルニナ特急やゴールデンパスエクスプレスなど人気のパノラマ列車がありますが、こちらも指定席券が必要になります。ハイシーズンに旅行を計画している方は、まず乗りたいパノラマ列車の予約状況を確認してから旅程を組むのがおすすめです。そしてスイスパスのもう一種類は、今回私が実際に利用したハーフフェアカードです。こちらは乗り放題ではなく、鉄道やバス、船、そして多くの山岳鉄道の料金が半額になる通称半額カードです。利用するたびにチケットを購入する必要があるため、スイストラベルパスと比べると少し手間はかかります。その一方で、山岳鉄道をたくさん利用する旅や、一つの街に数日滞在しながら観光する旅にはとても相性の良いパスです。一見すると乗り放題のスイストラベルパスの方がお得に見えますが、実は旅行プランによってはハーフフェアカードの方が安くなることも少なくありません。ちなみに現在の料金は2等席の場合、スイストラベルパス3日間が254スイスフラン、スイストラベルパスフレックス3日間が289スイスフランからとなっています。日本円にするとおよそ5万円前後。決して安い金額ではないため、自分の旅程に合ったパス選びがとても重要になります。もちろん移動回数が多ければ元を取ることもできますが、旅程によっては思ったほどお得にならないケースもあります。ハーフフェアカードの料金は150スイスフラン、日本円にするとおよそ3万円、別途区間チケットを購入する必要があります。それでは実際に
私がスイスを周遊した旅程ではどうだったのか、計画段階でどのパスを選ぶべきか悩みながら調べた内容を一緒に見ていきましょう。まず、パリから鉄道でスイスへ入り、チューリッヒに1泊。2日目は観光しながら移動する日です。チューリッヒから水の都ルツェルンを観光し、さらにエメラルドグリーンの湖が美しいブリエンツに立ち寄りながら、インターラーケンを経由してグリンデルワルトへ向かいます。グリンデルワルトには2泊滞在。滞在中はヨーロッパ最高地点の鉄道駅があるユングフラウヨッホを訪れたり、周辺の山岳鉄道やロープウェイを利用してアルプスの絶景を楽しむ予定です。4日目はグリンデルワルトからセルマットへ移動して1泊。そして今回の旅の最大の目的がマッターホルンです。6日目にはゴルナグラート鉄道に乗車し、標高3000メートルを超える場所に立つクルムホテルゴルナグラートに2泊。目の前に広がるマッターホルンの絶景を楽しみます。その後はゼルマットを経由してスイスの首都ベルンへ。ベルンで最後の観光を楽しみ、最終日はチューリッヒ空港から日本へ帰国する行程です。一覧にするとこのような旅程になります。今回の旅では都市間の長距離移動が4日間、そしてユングフラウ鉄道とゴルナークラート鉄道というスイスを代表する山岳鉄道を利用します。果たしてこの工程ではスイストラベルパスがお得なのか、それともハーフフェアカードがお得なのか、実際の料金を計算しながら比較していきたいと思います。今回の工程では毎日移動するわけではないので、連続タイプのスイストラベルパスではなく、利用日を自由に選べるフレックスを利用するのが良さそうです。今回は2等席で比較していきます。スイストラベルパスフレックス4日間の料金は389スイスフラン。さらに、ユングフラウ鉄道は 25% 割引、ゴルナグラート鉄道は 50% 割引で利用できます。今回の工程で実際に計算してみると、合計は659フラン。日本円にするとおよそ13万円ほどになりました。ハーフフェアカードも確認していきましょう。まず、ハーフフェアカード自体の料金が150フラン。ここに都市間移動の乗車券や山岳鉄道のチケット代を加えて計算していきます。スイスの鉄道料金は区間によって大きく異なるので、自分で調べて計算する必要があります。そこで便利なのが、こちらの SBB モバイルアプリです。スイスで鉄道移動をするなら、絶対にダウンロードしておきたい必須アプリです。日本語表示には対応しておらず、英語での利用になりますが、使い方はとてもシンプル。Google マップのように出発駅と到着駅を入力するだけで、時刻表の検索や乗り換え案内、チケットの購入まで行うことができます。さらに使うパスを登録しておくと、検索結果やチケット料金も自動的に割引後の金額で表示されるようになります。アプリでチケットを買って鉄道に乗るときは、この QR コードを提示するだけで OK。とても便利です。まずは実際にこのアプリを使って私の工程の鉄道料金を調べてみましょう。SBB モバイルアプリの画面はこんな感じです。アプリの URL は概要欄に貼っておきますので、ダウンロードしてアカウントを作成してみてください。パスを利用する方は、まず設定を確認しておきましょう。下のメニューボタンでチケット&トラベルカードを選択。エンタートラベルカードから利用するパスを選択。今回はハーフフェアカードを選択して保存します。これで検索結果やチケット料金が半額適用後の金額で表示されるようになります。それでは実際にセルマットからベルンまで検索してみましょう。下のメニュー左側にあるプランを選択し、出発駅と到着駅を入力すると、利用できる列車や出発時刻、所要時間が一覧で表示されます。さらに詳細を開くと、何番ホームから出発するのか、どこで乗り換えるのか、列車の混雑状況や予約状況まで確認することができます。さらに料金をタップすると、2等席、1等席の料金や追加サービスを選択することもできます。チケットを購入する場合は、希望する列車を選択して購入ボタンを押すだけ、とてもシンプルで使いやすいアプリです。この47フランという料金は、当日に購入した場合の料金です。一方で、1週間後の日程を検索してみると、このパーセンテージマークがついている列車があります。これは割引料金のチケットが販売されている列車です。スイスの鉄道チケットは早めに購入するほど安くなる傾向があります。旅行日程が決まっている区間については、事前に購入しておくのがおすすめです。今回は各パスを比較するため、通常料金を基準に見積もりをしていきます。ちなみに、スイスパスや
ハーフフェアカードはクルックから購入すると割引コードがあるので、公式よりもお得に購入できます。私は今回クルックで購入しました。お得な割引コードは概要欄に貼っておきますので、購入予定の方はぜひチェックしてみてください。パスを購入すると e チケットが送られてきます。現地で検察があった際は、この e チケットをスマートフォンで提示すれば OK です。それでは次に、スイス旅行のハイライトともいえる山岳エリアについて見ていきましょう。実はスイス旅行で最も費用がかかるのがこの山岳鉄道です。都市間を移動する国鉄は鉄道パスの対象になることが多いですが、ユングフラウ鉄道やコルナーグラート鉄道などの山岳鉄道は別料金となるケースも多く、事前に確認しておく必要があります。今回私が訪れた山岳エリアは大きく2カ所、グリンデルワルトを拠点に観光するユングフラウエリアとゼルマットを拠点に観光するマッターホルンエリアです。まずユングフラウエリア。こちらはアイガー、メンヒ、ユングフラウというアルプスの名峰に囲まれたスイスを代表する人気観光地です。山岳鉄道は SBB アプリではなく、それぞれの公式サイトで料金や情報を確認するのが便利です。ユングフラウエリアの料金や運行情報はこちらの公式サイトから確認することができます。今回宿泊予定のグリンデルワルトからヨーロッパ最高地点の鉄道駅ユングフラウ4号までは片道 113.5 フラン、往復すると227フランになります。日本円にすると約4万5千円。改めて見るとかなり高額ですよね。ハーフフェアカードを利用した場合は 50% 割引となり、往復 113.5 フラン。一方、スイストラベルパスの場合は 25% 割引なので、往復168フランとなります。この時点ですでに50フラン以上の差が出ています。私が旅行した当時はこの料金でしたが、現在は変更があり、5月から10月までの夏の期間は、ユングフラウ鉄道の座席予約が必須となっています。予約料金は1人10フラン。公式サイトで2026年6月の料金を確認すると、グリンデルワルトからユングフラウ4号まで、ハーフフェアカード利用で往復 129.6 フランとなっていました。なお、この座席予約は日本の新幹線の指定席のように席番号を指定するものではなく、ユングフラウ鉄道の乗車時間を予約するためのものです。また、このサイトでは料金確認だけでなく、チケットの予約も可能です。夏の繁忙期は希望する時間帯の予約枠が埋まることもあるため、日程が決まっている方は事前予約を検討すると良いと思います。さらにユングフラウエリアには、エリア内の乗り物が乗り放題になるユングフラウトラベルパスもあります。長期間滞在する方や複数の展望台やハイキングコースを巡る予定の方は、こちらも合わせて比較してみてください。そして私が実際に利用していて特に便利だったのが、この天気予報とライブカメラページです。スイスの山岳観光は天気によって満足度が大きく変わります。公式サイトでは各エリアの天気やライブ映像を確認できるので、旅行前はもちろん、現地でもとても役立ちました。私も旅行中は何度もチェックしながら行き先を決めていましたので、後ほど現地での活用方法も紹介したいと思います。そして今回の旅では、ユングフラウヨッホだけでなく、人気のフィルスト展望台にも行ってみたいので、このサイトで料金を確認し、ユングフラウエリア全体の費用を算出しました。続いて、ゼルマットエリアです。こちらはマッターホルン観光の拠点となるエリアで、今回の旅の最大の目的地です。このエリアのゴルナグラート鉄道やマッターホルン周辺のロープウェイ、展望台などの料金は、マッターホルンパラダイスの公式サイトから確認することができます。私は今回、ゴルナグラート鉄道に乗車し、標高3000メートルを超える場所にあるクルムホテルゴルナグラートに宿泊します。ゼルマットからゴルナグラートまでは、夏季料金で通常往復132フラン、ハーフフェアカードを利用した場合は 50% 割引となり、66フランになります。また、スイストラベルパスを利用した場合も同じく 50% 割引となるため、こちらも66フランです。つまり、ゴルナークラート鉄道については、どちらのパスを利用しても料金は変わりません。先ほどのユングフラウエリアでは、ハーフフェアカードの方がお得でしたが、ゼルマットエリアでは両者に大きな差はありません。他にもハイキングや別の展望台に行くかもしれませんが、今回の最大の目的はマッターホルンビューの山岳ホテルに宿泊することですので、ここではゴルナークラート鉄道の往復料金のみを追加して計算していきます。それではここまでの料金を合計して、今回の行程全体ではどちらのパスがお得になるのか確認してみましょう。
スイストラベルパスフレックスを利用すると合計 659.2 フラン、日本円にするとおよそ13万円です。一方、ハーフウェアカードを利用した場合は合計 521.3 フラン、およそ10万4千円となりました。その差は 137.9 スイスフラン、約2万7千円もの差になります。もちろん工程によって結果は変わりますが、今回のようにグリンデルワルトやツェルマットに滞在しながら山岳鉄道を楽しむ旅では、ハーフウェアカードの方がお得という結果になりました。また、ハーフウェアカードなら利用日を気にする必要がなく、1ヶ月間有効なので、工程変更にも柔軟に対応できます。そのため私は今回、ハーフウェアカードを選択しました。ただ、これはあくまで旅行前のシミュレーション。実際にスイスへ行ってみて、本当にハーフウェアカードがお得だったのか、そして使い勝手はどうだったのか。ここからは実際の旅行の様子を交えながら、鉄道の乗り方を紹介していきます。まずやってきたのは、スイス最大のターミナル駅、チューリッヒ中央駅です。チューリッヒ空港からは鉄道でわずか10分ほど。空港から街が近いのは嬉しいですよね。地下ホームもありますが、地上ホームはヨーロッパらしい雰囲気で、旅気分が一気に高まります。スイスはまさに鉄道大国。スイス国内はもちろん、フランスやドイツ、イタリアなど周辺国とも結ばれているスイス鉄道の中心となる駅です。私は昨日、フランスのパリから鉄道でこのチューリッヒ中央駅に到着しました。そして今日はチューリッヒからルツェルン、ブリエンツ、インターラーケンを観光しながらグリンデルワルトまで移動します。まずはルツェルンへ向かいましょう。昨晩、この区間のチケットを SBB アプリで購入しておきました。チューリッヒ中央駅9時35分発。アプリを見ると、ホームは4番線です。列車の行き先や発車時刻は駅の電光掲示板にも表示されているので、アプリと照らし合わせながら確認すると安心です。もちろん駅の券売機でチケットを購入することもできますが、やはり SBB アプリが便利。時刻表の確認からチケット購入まで全てスマホで完結できます。スイスの鉄道駅には日本のような改札がありません。ホーム番号と列車番号を確認したらそのまま乗車します。あった。4番線の電光掲示板で列車番号、発車時刻、行き先を確認して乗り込みます。アプリを見ると2等車は4号車以降、さらに混雑状況まで確認できるのが嬉しいポイントです。ドアの横に1と書かれているのが1等車。日本の新幹線でいうグリーン車のようなイメージです。1等車は1席通路、2席の配列になっていて、シートにもゆとりがあります。利用者も比較的少ないため、ゆったり移動したい方にはおすすめです。実は私も昨日、パリからチューリッヒまで約4時間の国際列車移動だったので、1等車を利用しました。シートも広く、とても快適でしたよ。お、ここから2等車ですね。スイスは自転車大国でもあります。この自転車マークがついた車両には、自転車をそのまま持ち込むことができます。そして私のお気に入りは2階建て車両の2階席。少し天井は低めですが、その分眺望が良く、景色を楽しみながら移動できます。2等車は4人掛けのボックス席が多く、向かい合わせのレイアウトになっています。私は毎回 Google マップを見ながらどちら側の席に座るか考えています。例えば、この区間は左側に湖が見えそうとか、右側に山並みが広がっていそうという感じで予想しながら座席を選ぶのも旅の楽しみの一つです。ただし向かい合わせの座席なので、半分は進行方向と逆向き。気づいたら思っていた方向と逆に進んでいて驚くこともあります。これ、ヨーロッパの鉄道あるあるです。次は、ルツェルンからエメラルドグリーンの湖で有名なブリエンツへ。約1時間30分の鉄道旅です。この家族は座席指定をしていますね。スイス鉄道は基本的に自由席ですが、追加料金を支払うことで座席指定をすることもできます。予約が入っている座席にはこのように表示が出ます。私は今回座席指定はしませんでしたが、全区間座ることができました。ただ、夏休みなどのピークシーズンや長距離移動を予定している方は座席指定を利用しても良いかもしれません。そしてしばらくすると車掌さんがやってきました。スイス鉄道で覚えておきたいのがこの検札です。改札がない代わりに車掌さんが車内を回ってチケットを確認します。私の場合はハーフウェアカードと SBB アプリで購入した区間乗車券、この2つを提示します。それぞれの QR コードをスキャンしてもらえば OK です。別の区間の映像になりますが、
実際にはこのような流れで確認されます。スイストラベルパスを利用している方は、パスの QR コードやパス画面を提示すれば大丈夫です。スイスも旅の電子化が進んでいて、スマートフォン一つでとてもスムーズに移動することができました。ただし、有効なチケットを持たずに乗車すると高額な罰金の対象になるため、必ず乗車前に購入しておきましょう。この区間で利用した列車は窓が大きく、景色を楽しめる展望列車タイプ。移動時間そのものが観光になるのもスイス鉄道の大きな魅力です。美しすぎる景色。この駅からはたくさん人が乗ってきました。この辺りはまだ日本人にはあまり知られていませんが、素敵なリゾート地がたくさんあります。また、スイスは人気韓国ドラマのロケ地としても有名で、アジアからの旅行者も多く見かけました。そして車内では飲食も OK。ちょうどお昼の時間になると、皆さん思い思いに食事を楽しんでいます。私もルツェルン駅で購入したブリトーをいただきます。かじりかけ失礼します。これが本当に美味しかった。さらに座席にはテーブルやコンセントもあり、長時間の移動でも快適です。USB ポートではなくコンセントタイプなので、プラグを持参しておくと便利です。テーブルの下にはゴミ箱までついていて、車内設備も充実していました。快適な車窓を楽しみながらブリエンツへ向かいました。ブリエンツではフェリーに乗ってインターラーケンへ向かうか、それともブリエンツでゆっくり過ごして鉄道で向かうか、この時点では決めていませんでした。あらかじめフェリーと鉄道、それぞれの時刻だけ調べておいて、当日の天気や気分で決める予定にしていました。そして実際に訪れてみると、この湖の景色があまりにも美しくて動けなくなってしまいました。結果、この日はブリエンツでのんびり過ごして、本数の多い鉄道でインターラーケンへ向かうことにしました。スイス旅行は天候によって景色の見え方が大きく変わります。そのため、行程はある程度決めておきながらも、選択肢をいくつか用意しておくのがおすすめです。私は今回、フェリーでも鉄道でも移動できるように、両方の時刻を事前に確認しておきました。SBB アプリなら乗車直前でもチケットを購入することができるので、その日の天気や気分に合わせて行動を決めることもできます。一方で、早割チケットが販売されていることもあります。なので、移動時間が決まっている都市間の移動については、事前に購入しておく方がお得になるケースもあります。スイス旅行では、事前予約と現地での自由度、そのバランスを取りながら旅を楽しむのがおすすめです。最後に乗り換えについて紹介します。こちらはツルマット駅からベルン駅へ移動した時の様子です。この区間は移動時間が決まっていたので、事前に早割チケットを購入しておきました。ツルマットから約1時間乗車、ビスプ駅で5分乗り換え、その後ベルンまで約1時間の移動です。乗り換え時間はわずか5分、なかなかタイトなスケジュールです。そんな時も SBB アプリが大活躍。移動中は現在地が赤く表示されるので、あと何駅なのか、どの辺りを走っているのかが一目でわかります。さらに何番線に到着するのか、次の列車は何番線から出発するのか、アプリで確認することができます。今回の場合は3番線に到着して4番線へ乗り換え、さらに最近ではホームの案内図まで表示されるようになり、ホーム同士が近いのか遠いのかも事前に確認できるようになりました。ビスプ駅に到着。4番線は隣のホームじゃないみたいです。スイスの駅は比較的似た構造になっていて、地下通路を利用して移動する場合は、ホーム中央付近に向かって片方はスロープ、片方は階段があります。スーツケースなど大きな荷物がある方は階段よりスロープを利用する方が楽です。案内表示を見ると、左側は1番線とバス乗り場、右側は4番線から7番線。この案内表示も非常にわかりやすいので、迷うことはほとんどありませんでした。こんな感じで反対側は階段です。あった、4番線です。念のため掲示板でも行き先を確認します。バーゼル行き IC6、確認 OK です。やってきたのは日本の新幹線にも少し似たスタイリッシュな車両。スイスの鉄道には荷物置き場も用意されているので、スーツケースなど大きな荷物がある方も安心です。車内に入ったらフリーと表示されている予約の入っていない座席を探して着席します。いやー、乗り換え時間5分は正直旅行前は間に合うか少し不安でした。実際に利用してみると、スイス鉄道は比較的時刻通りに運行している印象で、私が利用した区間では大きな遅延もなく、乗り換えもスムーズでした。もちろん天候やトラブルによる遅延もありますが、
日本と同じような感覚で利用できたのは意外でした。外の景色が都会になってきました。車内アナウンスはドイツ語、フランス語、英語の順で流れます。スイスの首都ベルンが見えてきました。自然も好きだけど、やっぱり街も好きです。降車時も改札はありませんので、そのまま駅の出口へ向かいます。以上がスイス鉄道の基本的な乗車の流れでした。実際に利用してみるととてもわかりやすく快適でした。皆さんもぜひ SBB アプリをフル活用してスイス鉄道の旅を楽しんでくださいね。あと乗り物関係でぜひ覚えておきたいのがトラムです。チューリッヒ、ベルン、ジュネーブなどの主要都市ではこのトラムが街中を走っています。私はベルン観光の際に利用しましたが、乗り方はとても簡単。Google マップで行き先を検索すると利用する路線や停留所が表示されます。チケットは停留所にある券売機で購入できます。ハーフフェアカードを持っている方は割引運賃を選択でき、スイストラベルパスを利用している方は追加料金なしで利用できます。ちなみに私はハーフフェアカードを持っていたのに普通料金で買ってしまいました。私が利用した時は30分有効のチケットが3フランほどでした。トラムも鉄道と同じく改札はなく、チケットを購入したらそのまま乗車します。検察が来ることもあるので、チケットは有効時間内しっかり保管しておきましょう。歩き疲れた時や雨の日の移動にも便利なので、ぜひ活用してみてください。もう一つ、スイス鉄道を利用するならぜひ知っておきたい便利なサービスがあります。それが SBB のラゲージサービスです。私は1ヶ月間ヨーロッパを周遊していたので、どうしても荷物が多めでした。でもスイス旅行は鉄道移動が中心。駅の乗り換えや途中観光も多いため、できるだけ身軽に移動したいと思っていました。そんな時に便利なのが、荷物を別送できるラゲージサービス。出発駅でスーツケースを預けると、指定した駅まで鉄道で運んでくれます。基本的には預けてから2日後に受け取るサービスです。料金も比較的リーズナブルで、駅から駅への配送なら12フランから、ホテルからホテルへ配送するドアトゥドアサービスもあります。私は今回このサービスを2回利用しました。まず1回目はチューリッヒからグリンデルワルトへの移動。この日はルッツェルンやブリエンツに途中下車しながら観光する予定だったので、大きなスーツケースを持ち歩きたくありませんでした。そこでチューリッヒ中央駅で荷物を預け、自身で2泊分の荷物だけを持って移動しました。利用方法も簡単です。事前に SBB の公式サイトから予約をしておき、当日は駅にあるラゲージサービスの窓口へ向かいます。予約確認書を提示して荷物を預けるだけ。空港のチェックインに近いイメージです。そして2日後、グリンデルワルト駅で荷物を受け取る予定でしたが、なんとロストバゲージしてしまいました。悲劇の詳細はスイス Vlog を見てみてください。スムーズに行けば受け取りの際も簡単で、予約確認書を提示するだけ。実際に利用してみると、同じサービスを使っている旅行者もたくさんいて、かなり人気のサービスなんだなと感じました。ちなみに私はスーツケースにエアタグを入れていたので、今どこにあるかなと確認しながら移動していました。そして2回目はツェルマットからベルンへの移動です。ゴルナークラートの山岳ホテルに宿泊したため、大きなスーツケースを持って山岳鉄道を利用したくありませんでした。そこで再びラゲージサービスを利用。おかげで必要最低限の荷物だけで山岳エリアを楽しむことができました。スイス旅行で観光しながらの移動を予定している方や、山岳エリアへ身軽に行きたい方には本当におすすめのサービスです。ラゲージサービスを利用するほどではないけれど、数時間だけ荷物を預けたいという方には、駅のコインロッカーが便利です。スイスの主要駅にはコインロッカーが設置されていて、観光中に荷物を預けることができます。こちらはルッツェルン駅のコインロッカー。かなりの数が設置されていて、利用方法もとても簡単です。まず空いているロッカーに荷物を入れ、デポジットをタップ。ドアをしっかり閉めたら料金を支払います。私が利用した時は S サイズで6時間以内5フランほどでした。クレジットカードのタッチ決済にも対応していて、とても便利です。支払いが完了するとレシートが発行されるので、こちらはなくさないように保管しておきましょう。荷物を受け取るときは、レシートに記載された QR コードを読み取るだけ。ロッカーが自動で開きます。ルツルン駅ではロッカーの数は多かったものの、大型スーツケースが入る大きいサイズはかなり埋まっていました。観光シーズンやお昼頃は特に混雑することもあるので、大きな荷物を預けたい方は早めの利用がおすすめです。
数時間の観光ならコインロッカー、途中下車しながら都市間を移動するならラゲージサービス。旅のスタイルに合わせて使い分けると、スイス旅行をより快適に楽しむことができます。最後に、山岳鉄道もマスターしちゃいましょう。やってきたのはグリンデルワルトターミナル駅です。ここからスイスを代表する人気観光地、ユングフラウヨッホを目指します。ユングフラウヨッホはヨーロッパ最高地点にある鉄道駅として有名な観光スポットです。先ほど紹介したユングフラウ公式サイトではチケットの検索や予約をすることができます。ただ、私は今回ハイキングも検討していたこともあり、まずは駅の窓口で相談してみることにしました。すると、このルートは雪でクローズしているよ。こちらのルートなら楽しめるよ。と、現地ならではの最新情報を教えてくれました。スイスの山岳エリアは天候や積雪状況によって状況が変わることも多いため、迷った時は現地の窓口で相談するのもおすすめです。先ほどお伝えした通り、5月から10月までの期間は、ユングフラウ鉄道のシートリザベーション、つまり乗車便の予約が必要となります。特に夏休みシーズンは世界中から観光客が集まるため、時間帯によっては予約枠が埋まることもあります。日程が決まっている方は、当日窓口で購入するのではなく、公式サイトから事前に予約しておくのがおすすめです。グリンデルワルトからユングフラウヨッホへは、鉄道で向かう方法と、ゴンドラで途中駅まで行き、そこからユングフラウ鉄道へ乗り換える方法があります。私は今回、往路はゴンドラを利用してアイガーグレッチャー駅へ向かい、そこからユングフラウ鉄道に乗り換えました。ゴンドラから見える景色はまさに絶景。緑の牧草地の向こうにアルプスの山々が広がり、スイスらしい風景が続きます。私が訪れた6月中旬は、山の上にはまだ雪が残っていて、新緑とのコントラストがとても綺麗でした。一方で、雪解けが遅かった影響もあり、一部のハイキングコースはまだクローズ中。スイスの山岳エリアは天候や積雪状況によって状況が変わるため、事前の情報収集がとても大切です。そんな時に便利なのが、このユングフラウ公式サイト、ゴンドラからの絶景を楽しみながら紹介していきます。このサイトでは、チケットの購入だけでなく、各交通機関の運行状況を確認できたり、エリアごとの天気予報やライブカメラまで見ることができます。私はグリンデルワルトに2泊して、ユングフラウヨッホとフィルストの両方へ行く予定だったので、明日はどちらへ行こうか、午前と午後、どちらが晴れそうか、で、このサイトを見ながら判断していました。特に便利だったのがライブカメラです。宿泊しているグリンデルワルトの街は曇っていても、山の上は晴れている。そんなこともあるので、私も現地では毎日のようにチェックして行動していました。スイスの山岳観光は天気によって満足度が大きく変わります。この公式サイトを活用しながら、その日の天気に合わせて行程を決めるのがおすすめです。アイガーグレッチャー駅でゴンドラからユングフラウ鉄道へ乗り換えました。雪山の中を進むユングフラウ鉄道はトンネルの中をぐんぐん登っていきます。そして到着したのがユングフラウヨッホ駅。標高3454メートル。鉄道でアクセスできるヨーロッパ最高地点の駅です。富士山の頂上が3776メートルなので、ほぼ富士山の頂上付近まで鉄道で来られるイメージですね。さらに展望台からは4000メートル級のアルプスの山々と世界遺産アレッチ氷河の大パノラマが広がっています。この景色は本当に圧巻でした。スイスに来たら一度は見てほしい絶景です。ユングフラウヨッホの詳しい様子はスイス旅行 Vlog で紹介していますので、気になる方はぜひそちらもご覧ください。帰りはユングフラウ鉄道でクライネシャイデック駅まで下山します。雪山の中を走る赤い列車はとてもフォトジェニックで、眺めているだけでも楽しめます。その後は軽くハイキングを楽しみ、鉄道でグリンデルワルトへ戻りました。残雪の影響で当初予定していたルートから変更はありましたが、現地で情報を集めながら柔軟に行動できたのも個人旅行ならではの楽しさだったと思います。ちなみにこの日の交通費はハーフフェアカード利用で 123.5 スイスフラン、半額になっても約2万円超え。改めてスイスの山岳鉄道はなかなか高額でした。次の日はフィルスト展望台へ。鉄道ではなくロープウェイでアクセスします。往路はロープウェイ、復路はロープウェイとトロッティバイクを組み合わせてアクティビティも追加で楽しみました。この日の交通費は
往復で 52.5 フラン、日本円で1万円超えです。本当にスイスの物価は高いですが、この景色はプライスレス。ユングフラウヨッホとフィルスト、この2カ所で利用した交通費はハーフフェアカード適用後で合計176フランでした。ユングフラウエリアにはエリア内乗り放題となるパスも販売されています。長期間滞在する方や多くの展望台を巡る予定の方はこちらも比較してみると良いと思います。そしてマッターホルンエリアにも同様にピークパスという乗り放題パスがあります。また、マッターホルンパラダイスの公式サイトでも天気予報やライブカメラを確認することができます。スイスの山岳エリアの観光は天気が気になるところ、公式サイトをチェックしながら最高の景色を狙ってみてください。今回紹介したサイトはすべて概要欄にまとめておきます。それでは実際に旅行を終えた結果を振り返ってみましょう。現地で天気と相談しながら行動し、実際にかかった交通費はこちらです。ハーフフェアカードはクルックでお得に購入。さらに一部の都市間移動は早めに予定が決まっていたため、早割チケットを利用しました。そして山岳エリアでは、その日の天気に合わせてアクティビティを追加。結果、今回の交通費は合計 561.3 フラン、日本円でおよそ11万円になりました。私の行程の場合は、ハーフフェアカードを利用することでお得にスイスを周遊することができました。ちなみに、パスや割引を利用せず通常料金で移動した場合と比較すると、その差は 279.3 フラン、日本円で約5万5千円もの差になります。改めて計算してみると、やはりスイスの交通費は震えるほど高額でした。だからこそ自分の行程に合ったパスを選び、お得に移動することが大切だと思います。もちろん、鉄道料金の比較や行程の計画には少し手間がかかります。計画を立てるのが大変。英語のサイトはちょっと苦手という方は、旅行会社や鉄道手配会社に相談するのも良いと思います。また、添乗員付きツアーや現地発着のガイド付きツアーを利用するのも選択肢の一つです。私の場合は計画にはかなり時間がかかりましたが、その分自分の行きたい場所を自由に巡ることができました。そして実際にスイス鉄道を乗りこなしながら旅をしてみて、本当に大満足のスイス周遊旅行になりました。絵画のような車窓からの景色、美しい湖やアルプスの山々、そして鉄道で巡る旅そのものが忘れられない思い出になりました。旅のスタイルは人それぞれ。ぜひ皆さんもご自身に合ったパスや行程を見つけて、スイス鉄道の旅を楽しんでみてください。こちらの動画が皆さんのスイス旅行の参考になれば嬉しいです。参考になったという方は、高評価とチャンネル登録をしていただけると、今後の動画制作の励みになります。また、皆さんのおすすめのスイス情報や、実際に利用してよかった鉄道パス、絶景スポットなどがあれば、ぜひコメントで教えてください。このチャンネルでは、今回紹介した鉄道情報以外にも、スイス渡航情報、空港での流れ、持ち物、便利なアプリなどをまとめたスイス旅行完全ガイドも公開しています。さらに、スイス旅行 Vlog では、実際の旅の様子や絶景映像もたっぷりお届けしています。旅行を計画中の方は、ぜひ合わせてチェックしてみてください。次はどこの絶景を見に行こうかな。それではまた次回の旅動画でお会いしましょう。エイミーでした。